しいな。はい、それではお送りします。遠くから胸震わす音が響いてくる、蒸し暑い闇の向こうが焼けている、線香が呼び覚ましたあの夏の花火を、川風が運んだ火薬の匂いを、人で溢れる堤防をはぐれないように、間近で見た15玉、瞬きを忘れた。今頃あなたもどこかで思い出してるの、あの日のこと。友達に冷やかされた、もう夏の初めには二人して花とだけ焼けていた、川に落ちる花びらが消えていく間際に、立てる音が切なくて目をそらせなかった。今頃あなたも誰かと今年の花火を見てるの、知ってく季節を一緒に生きてゆける人見つけた。残る煙霞む大三角、主役奪われた8月の星座。